恵方巻き食べるんだよ。ここら辺か。そっち向くの？はーい。ちょっと見ててね。では、いただきます。うん。ご飯。お、いいね。節分？節分。お手。花。よし。うん。しいか。どうだどうだ。美味しそう。バクバクだね。じゃあ恵方に向こう。あっち？これをこう？あっち。こうか。こうだ。それ食べないで。食べちゃダメ。これね、もらってきます。デニム？あ、よかったね。無無事豆まき終わり。仲直りした。びっくりしたね。こっちもびっくり。